待って待って待って。島君のやつってなんて名前ですか？何飲み物の名キ前。モいの乗ってんな。これ、島子の脳汁です。キモ。ああ、いいっす、いいっすね。あ、坂田は何なんちなみに。佐賀子のフルーツドリンクって普通ですね。ああ、なるほど。あー僕が線香のスープなんですよ。はあ。ウラタンのやつってなんていう名前なんですか？これ口にした途端普通に、ああ、なるほどねーと言ってしまう飲み物ですね。あーなるほどねあーなるほどね。いやいや、今じゃない。なるほどね今口にしてないから。俺が口に出した途端じゃない。